特集です。今日は私たちの生活に関わる身近な問題について考えていきます。スタジオには神戸市水道局の三石勉さんにお越しいただいています。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう三石さんは普段は水道局でどういった仕事を担当されているんですか？はい、水道事業の経営であったり調査統計、はい、また広報に関する業務を担当しています。はい、まあ、広報ということなんですけども、今日は自らこの問題に解説にお越しいただきました。テーマがですね、神戸市の水道料金の値上げについてです。まあ、物価高騰のニュースが続く中、12月の検針分からですね、水道料金が上がります。里入さん、これ神戸市値上げをするということなんですけど、27年ぶりだそうです。いや、その水道料金についてあんまり考えてきたことがなかったんで、27年ぶりってなんで値上げすることになったんですか？厳しい質問が冒頭から、はい、ありましたけども、はい、理由はいくつかあります。はい、まあ、水道事業はこの20年間で、およそ44億円収入が減少しています。はい、このため赤字になることが一つの、要因として考えています。収益が影響しているということですけれども、小林さん、これ市民の皆さんにとっては非常に重要な関心事ですよね。そうですよね。電気ガス の補助も切れますし、はい、やはり水道料金もかという、まあ、多分負担感は大きいのかなとは思います。そうですね、水道も来たかという方が多いと思います。はい、では具体的な値上げの内容について挙田さんに解説してもらいます。はい、こちらをご覧ください。神戸市は平均でおよそ 14.2% 増額する料金改定を実施することとなりました。実際には使用する水量に応じて料金が変わりますが、一人暮らしの場合は2ヶ月で現行が税込み1936円から2156円に、現行料金との差額は220円です。2人世帯の場合ですと現行料金との差額462円、3人世帯ですと781円を目安に考えてください。三井さん、この数字を見ますと1円単位でということになっていますけども、これどういうふうな目安で決められているんでしょうか？はい、水道事業に必要なお金はですね、水道料金で賄うと、はい、いうことが原則になっております。はい、そのためですね、水道事業にかかる経費、の方を算出、また、実際の収入の見込みを算出しまして、はい、その差額分からこちらの、金額の方を、出したというところになっています。収益の問題がということなんですけども、まあ、そもそもこれなぜ改定をするのかというのは、これ水道事業が抱える現状、課題などを見ていきたいんですけども、まずはですね、水道は大切なライフラインということで、災害に強い水道作り、これが進められています。神戸市となるとやっぱり阪神淡路大震災の経験、これが大きいということですよね。はい、そうですね、阪神淡路大震災では、神戸市の水道、は応急復旧に、約90日、かかりました。はい、またこの今年の1月の能登半島地震でもですね、水道の復旧作業には、まあ、時間はかかっているというところです。まあ、神戸ではですね、震災の経験を踏まえまして、翌年から大容量送水管を20年かけて、整備して、現在は完成しています。はい、また合わせて、災害時の給水拠点、につきましても整備をしまして、同じタイミングで完成をしております。現在ではですね、神戸市民1人1日3リットル、で換算しますと、はい、約26日分、に相当する水の量が確保できています。まあ、防災に向けて投資をしてきたという背景があるんですけども、ではなぜ値上げをされるのか見ていきます。はい、値上げには大きく2つの原因があるそうです。その理由がこちら、インフラ整備に費用がかかる、そして水道代の収益が減少しているということです。このうちインフラについて見ていきましょう。まずはじめに神戸の水道の特徴です。山が多く大きな川がない神戸市では、水源のおよそ4分の3を琵琶湖淀川を水源とした水道水を購入しています。そしてその水を貯めるための排水池が127と数多く必要です。神戸市は費用がかかる事業体であるということが言えます。まあ、この絵を見るとですね、やはり神戸っていうのは水道
の水を確保するのにあまりこう向いてない環境なんだということなんですね。はい、そうですね。大きな湖や川がない、また山が、多くてですね、坂道が多いということで、たくさんの水道施設が、必要になっています。はい、排水池という施設の数は政令市の中で一番多いです。はいはい、でこの施設の数が多いということで維持管理の費用もかかるということです。ただ施設の数が多いんですけども、はい、排水池の数、この分だけですね、たくさんの水を、貯めておくことができますので、この施設に水が、停電とかで遅れなくなった場合でも、はい、一定溜まっている水で、はい、皆様のところにお届けすることが継続してできるという、そういうメリットはあります。コストはかかるけどもいざという時は使えるということなんですね。はい、水道局というと、水を作って供給するというのもありますけど、水を届けていくというこれ大事な業務もあります。里入さん、この神戸市に整備されている水道管の距離なんですけども、神戸市内でどれくらいの距離が水道管の距離、クイズのような感じで水道管の距離、絶対わかんないですけど、50キロとか。50キロだったらちょっと短くないですか。直線で言っても直線か1500キロ。三井さんどうでしょうか。はい、神戸市内で4800キロメートル。長っ。それは神戸からシンガポールまでの距離と同じぐらいというイメージです。イメージ、分かりやすいか分かりにくいか分からないですけど、そうですね。まあ、その神戸からシンガポールまでの距離の水道管をこの長さ、家庭の水を届けているということですけど、その分水道工事、水道管の工事ですよね、これやっぱり値上げの要因ということになるんですかね、上田さん。はい、まず一つ目は水道施設の計画的な更新が必要ということです。これまで設置された水道管の耐用年数は60年とされていて、都市の成長に合わせて広がった水道施設は高度経済成長期に作られたものが多く、すでに設置から60年以上が過ぎているものもあります。高速道路の老朽化なども問題になっていますけども、これ神戸だけじゃなくて全国的な問題だと思うんですよね。この水道管の取り替え工事、これ進めていく、もうこれ必ずやらなきゃいけないことなんですよね。はい、そうですね。多くの水道管がありますけれども、はい、神戸市では現在、この水道管の更新、行ってますが、管の寿命は約60年というふうに考えてます。すでに更新の時期が、来ている水道管は、790キロメートル、約 16% ほどはすでにもう更新のタイミングが来ていると。はい、でこの水道管の、取り替え工事は舗装のアスファルトをめくって新しい水道管を入れる、はい、また、古くなった水道管を撤去する、そういった工事の方を行ってます。はい、この水道管工事の費用が1キロ、取り替えするのに約2億円かかると、いうところです。790キロもあるんですよね。はい、今後40年間では、約2000キロメートルの水道管を計画的に更新していく予定、でございまして、ただ現在は1年間で40キロの工事を行ってますが、この工事のペースをアップしまして、今後50キロメートルまで更新のペースアップを図っていきたいというふうに考えています。はい、今までその値上げの理由として2つ、そのインフラの整備というところを理由の1つ、解説いただきましたけれども、もう1つ収益の問題、挙げた長さん、説明をお願いします。はい、課題の2つ目は収益の減少です。神戸市の人口は2011年の154万4970人をピークに減少に転じ、去年10月の統計で149万9887人で22年ぶりに150万人を下回りました。また節水機能の発達で全体の水道使用量が減り、この20年で収益が44億円減っています。今後も毎年およそ1億から2億円減収することが見込まれています。多くの水道施設の更新が必要で、一方で収益は減っていくという厳しい現状なんですね。そうですね、
また昨今、人件費や資材価格の高騰、これによりまして工事費用であったり維持管理の費用、こういったものが増加しています、収益が減少し、逆に費用が増加する、その水道施設を更新する費用の確保、これが非常に難しくなっています。ただこれ27年間なんとかこう値上げをしないで努力はしてきたということなんですよね。そうですね、まさにこの安定して水を供給すること、また耐震性を確保すること、これは前提としながら水の使用量が減っていくのに合わせましてダウンサイジングであったり統廃合、そういったことをして工事費用の方を削減努めてきました。またこの他にもですね、システム化を進めることで人件費であったり物件費を減らす、そういう取り組みの方は進めてきておりまして、今後も経営改善は引き続きやっていきたいと思ってます。小林さん、努力はしてきたけどもインフラの問題、収益の問題、こう値上げをせざるを得ない状況だと。そうですね、水といえばこう安くて安全で、それが当たり前と思ってきましたけども、今説明を聞く中である程度の値上げはやっぱり仕方がないのかなという気がしますし、なんかその市民の方もですね、その安全なこう、水を守るためになんかこうやれることがあるんであれば教えてもらいたいなという気がします。なんかありますかね。そうですね、はい、決して水の使用量は減ってまして、使ってほしい部分はあるんですけども、ただ節水ということはしっかり心がけてやっていただきたいな。ただ当たり前の水道を少しでも知っていただくということが我々にとってはありがたいかなと思ってます。節水をすると収益が減るということにもつながってしまうので、苦しいところではあるとは思うんですけども、これっていうのは人口減少ということを抱えてますので、神戸だけの問題じゃないんですよね。兵庫県内の自治体でも他でもやっぱり水道料金というのが上がっているということなんですよね。そうですね、他の事業体でも同じような課題を抱えている事業体はあります。はい、視聴者の皆さんも神戸だけの問題ではないということで、三井さん、最後にですね、神戸市民の皆さんに、呼びかけたいことをお話しいただけますか。はい、これからもですね、安全安心な水を安定して供給するために、この度、料金改定の方、大変心苦しいですけどもさせていただきます。この料金改定で、更新財源の方をしっかり確保して計画的に施設更新を行って、今後も水道経営、しっかりと頑張っていきたいと思ってますので、何卒よろしくお願いいたします。今日は水道料金の値上げと非常に話しづらい内容だったと思うんですけど、スタジオに来て自ら解説いただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。